しゃみの速度が時速 160km にもなるって知っていますか？高速道路を走る車よりもずっと速いんです。咳やくしゃみは私たちの体のセキュリティガードです。ウイルスのような侵入者を強制的に追い出します。鼻に異物が入ると脳が即座に命令を出します。0.1 秒で筋肉を収縮させて爆発させるんです。一つ目、くしゃみは時速 160km、咳は 90km です。台風並みの強風で悪い菌を吹き飛ばしているんです。二つ目、くしゃみ1回でしぶきが4万個も出ます。細菌を息に外へ吐き出しているんです。三つ目、しぶきはなんと 8m 先まで飛ぶことがあります。一瞬で体の中から遠くへ追いやってしまうんです。だから手ではなく必ず袖で覆う必要があります。手で防ぐとその細菌があちこちについてしまいます。手についた細菌は物を介して広がっていきます。自分を守ろうとして他人に移してしまうこともあるんです。咳は私たちの体を守る最も強力な防御なんです。皆さんはくしゃみをするときどうやって隠していますか？